岩手大学経済研究室水産部です。今年度は宮古市の太郎漁協さんと協力してウニの畜養の取り組みに参画しています。ウニの畜養とは天然の痩せたウニを採取して短期間飼育し身入れのいい状態にして出荷することです。ではなぜ太郎地区はウニ畜養の取り組みを行っているのでしょうか。そこには太郎地区の抱える2つの課題があります。1つ目はウニを取り巻く環境の変化です。地球温暖化等の海洋環境の変化により極端にウニが増殖し海藻を食べ尽くしてしまう磯焼けが全国的に発生しています。その結果海藻が餌となるアワビの数の減少や増殖したウニも身入りが悪いなどの悪影響が生じています。2つ目は漁村の状況の変化です。震災後漁業者の収入の減少に加え高齢化も進行し深刻な人手不足に陥っています。このままでは漁村を存続させていくことが困難です。そこで課題解決の鍵となるのがウニです。前述の通りウニはいすぎて困っている状態で、これをうまく活用できれば磯焼けの解消と漁家の収入向上につながり漁業人口も増え漁村の存続が可能になりえます。今年度私たちは内陸でのウニの畜養とヒアリング調査を主な活動として行ってきました。最初に内陸部でのウニ畜養について説明します。現在太郎地区ではウニ畜養の技術が確立されており、将来的に漁師の各家庭で漁業収入を得られるようになることを見込んでいます。しかしながら漁師宅への導入は進んでいないため、私たち素人がウニ畜養をしかも内陸盛岡で実現することでそのきっかけになればと考えました。そこで実際に神社1号館に水槽を設置、11月から実際に畜養を行っています。現在まで1匹も死なせることなく管理することに成功しています。年末に一部のウニを試験的に実食したところ、身入りはかなり良かったものの成熟しきっており、味にばらつきがある状態でした。現在残りの25個をそのまま畜養しています。およそ3ヶ月周期で身入りや味が変化するため、再度殻を剥いて確認する予定です。飲食店、鮮魚店ヒアリングについて説明します。内陸部でのウニの需要を把握するため盛岡市内の飲食店、鮮魚店を対象にヒアリングを行いました。その結果、どのお店においても特に国産ウニの需要があることが分かりました。今後は実際にウニ畜養を進めるために必要物資や費用、注意点などをまとめたマニュアルの作成と畜養ウニの普及活動を行い、太郎漁協さんと協力しながら沿岸と内陸をウニでつないでいきたいです。ご視聴ありがとうございました。